はい、よろしくお願いします。今回は中学校古文のこの古語は覚えておこう丸2をお送りします。で、前回から古文単語、古語ですねを始めて、でこれ2本目なんですが、また10個単語ねやっていきますので、まずこの状態で意味のテストしてみたい方はぜひ動画を止めてやってみてください。で、確認してもらってちょっと厳しいのがあれば、今からね自分がちょっと説明しながら意味書いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。じゃあ早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。では行きましょう。で、1番お菓子ですね。で、これは前の動画でもね1回出てきて、そこでもすげー大事だよっていう話をしましたが、その時趣があるっていう書いたんですよ。で、趣があるでもいいですし、もう1個、まあどっちも大事なんだけど、趣深い、どっちでも OK です。まあ、自分は趣があるっていう風にいつも言っちゃうんですが、これ趣深いでも大丈夫なので、これその時ね動画上げた時に質問を受けたので、これどっちでも大丈夫です。で、あとはまあ基本的に趣深い、趣があるでいけるんですけど、まあ余裕があれば美しいとか面白いとか、まあ基本的に褒め言葉ですね、で使うことが多いです。で、これ2番とセットでぜひ覚えてほしいんですが、2番、哀れなり。まあ、哀れなりだね。歯が和に変わるので、哀れなりなんですが、これも、趣がある。まあ、趣深いか、こっちはね。趣深い。ちょっと待ってね。深いという意味になります。で、これはね、もう一個の方もぜひ覚えておいてほしくって、これ悲しいっていう意味があります。哀れなりに。で、なんで悲しいも覚えておいてほしいかっていうと、これ趣深い、同じですよね。同じなんですけど、これ雰囲気というかね、使う感じが違くって、こっちはまあ悲しいって意味を持ってますけど、しみじみとしてるね、ちょっとこう悲しい気持ちを含んでる趣深い、はあ、なんか切ないなみたいな感じの趣深いなんです。で、お菓子の方は基本的に、まあ、ポジティブではないですけど、明るい雰囲気。雰囲気でね、使う。まあ、いい感じね。もういい感じだな、みたいな感じで、趣深い。まあ、趣があるって自分は言っちゃいますけど。なので、こうちょっと厳密に分けてください。で、ぜひセットで覚えてしまった方が楽なので、お菓子と哀れなりね。両方趣深いなんですが、ちょっと使う感じが違うと。言った方に、言った感じになります。で、3番、つれづれなりですね。つれづれなり。で、これは、うん、間違ったよね。退屈です。たくって書いてた。退屈だって。まあ、手持ち無沙汰だみたいな感じでも使えますけど、まあ、退屈だで OK。で、次、勤めてですね。まあ、これは、よくね、出てきて、よく出てくるとか、一箇所ですごい使うんですけど、まあ、早朝って覚えてください。早朝。朝早くですね。ごめん、ちょっと手がね、引っかかっちゃって。で、次、悲しです。で、これは、悲しいに近いですよね、今で言う言葉の。で、実際、その悲しいっていう意味を含んではいるらしいんですよ。まあ、てか、そういう意味もあるらしいんですけど、基本的には、これ、可愛いです。まあ、褒め言葉だよね、可愛い。とか、まあ、これもね、一応書いとこうかな。カッコにしちゃいますね。これもね、趣深いという意味を一応持ってます。悲しみもね。なんかね、このか、趣深いは、心に染みるな、いいな、みたいな感じで使うんですけど、基本的には可愛いで覚えてください。で、これはね、すごい余談なんですけど、悲しいって、まあ、この字になりますよね。悲しだと。でも、それじゃなくって、これ、愛に死で、悲しなんです。読み方が。でも大体こう、文で出てくるとき、ひらがなになってるんでね、漢字は出てこないんですけど、悲し。で、多分この愛に、ひらがなの死の悲しを見ると、まあ、自分、ラッドウィンプス大好き、ラッドが大好きなんですけど、全然前世でね、今すごい人気の、そう、に悲しいって歌があって、結構昔の曲なんですけど、それをすごい思い出すっていう。
で、これはもうラーンと好きな方しか全然共感してもらえないと思うんですけど、よかったら聞いてみてください。すっごいいい曲なんで。で、話がそれましたね。戻りましょう。で、6番、ののしるです。で、ののしるは今で言うと、ふざけんじゃねえみたいな感じの、こうね、すごい、ブワーって悪いことを言う感じの、ののしるになってしまうんですが、これ昔の言葉だと、ちょっと違くって、確かにね、大声で言うんだけど、そういうことも。悪口とかではなくって、大声で騒ぐことを、ののしるって言います。いいかな？悪いことをブワーって罵声を浴びせるんじゃなくって、そう、大声で騒ぐことをののしる。で、次が浅ましですね。浅まし。で、これはまあ2ついこうか。1つ。ごめんね、また消してる。意外だって。あ、意外だなっていう時に使います。よいしょ、浅ましね。で、もう一個が、ちょっと長いんで待ってね。驚いて、多分呆れたでいいかな。いや、呆れたことだまで書くか。入ってるかな？なるよね。驚き、呆れたことだって。基本的にね、驚いた時に使うんですよ、浅ましって。意外ってのも驚いてるじゃないですか。マジ意外だよ、みたいな感じでね。でも、あんまりいい印象ではなくって、もう呆れてるんだよね。はぁ、マジかよ。アホか、みたいなね。まあ、そんな感じのイメージがあるんですけど、まあ、意外だっていう意味、こっちのがメインで使う、ね、イメージはありますけど、まあ、こんな感じの意味になりますので、覚えておいてください。で、ありがたしです、次。で、これはね、ありがたい。っていう日本語に似てるじゃないですか。で、そっから意味を持ってちゃうと間違います。だからこれよく狙われるんですけど、ありがたしっていうのは2個あって、まずこっち確実に覚えましょう。めったにないんです。めったにない。で、もう一個が、難しい。いいかな。めったにないとか難しいとか。で、これは、ありがたしっていう言葉を、またね、悲しもそうですけど、漢字で覚えておくと、意味をね、思い出しやすいです。これ、ありがたしはね、下がね、ないんだよね。ありっていうのはこれです。あるっていう方ね。で、がたしっていうのは、難しいで、これでありがたしなんです、ここ。ありがたし入ってるかな？で、まあこれ、がたしの方でね、難しいって漢字が入ってるから、まあこの難しいは思い出しやすいんですけど、ある、あることが難しいんです。ってことは逆に言うと、ないってことなんだよね。あることが難しいんだから。だから、めったにないんです。っていう風に持っていってください。思い出すときにね、ぜひ使ってみて。で、次、やがてです。で、やがても、ちょっと違くって、これ、すぐに、とか、そのままっていう意味で使います。やがてっていうのはね、すぐにとかそのままです。で、ラスト、心憎しですね。で、これも心が憎いみたいな感じで意味を取ってしまうと、憎いって入っていると悪く捉えるじゃないですか。でもそうじゃなくって、これ褒め言葉です。ちょっとこっちから行こうかな。心が惹かれる、いいなーっていう感じとか、奥ゆかしい。これも褒め言葉です。入ってるね。オッケーオッケー。っていう意味で使います。で、実際、恐ろしいとかって意味も持ってるんですけど、ほとんどこっちです。褒め言葉ね。心惹かれるわーとかね。奥ゆかしいねーっていう風に使いますので、まあ、こんな意味でね、ぜひ覚えておいてください。では、今回はね、この10個やらせていただきました。今回もね、ここまでご視聴いただき、本当にありがとうございました。一応予定だと、あともう一本のね、計30個で終わらせたいとこなんですが、今板書作ってて、もしかしたら40までいっちゃうかもしれないんですけど、前回話したように、古文単語っていうのは、覚えた分だけすごい出てきやすいんで、読みやすくなるんですよ。その文章がね。なので、まぁ、ちょっと今板書作ってる途中なんですけど、もしかしたら、4までいっちゃうかもしれないんですが、ぜひ次回の方もぜひね、ご視聴ください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。